こんにちは、エランドショップでございます。本日はですね、黒潮さんの、マッサージ機、当ショップでも大人気でございますけれども、こちらの紹介の方をさせていただきたいと思います。皆さんよろしくお願いいたします。それでは本日はですね、ゲストとして黒潮様からですね、営業担当 の方を呼んでおりますので、ぜひ紹介に、商品の紹介について、お願いしたいと思います。まずですね、こちらに4つ商品をご用意させていただきました。まあ、それぞれですね、商品名とですね、特徴の方を教えていただけたらと思います。じゃあまず右手からお願いしてよろしいですか。はい、こちらモームデニムという商品ですね。はい、こちらどんな特徴がございますでしょうか。まあ、主に、首肩のあたりを、マッサージしていただけるような商品なんですけれども、もみ玉というものが、大小のサイズのものがついておりまして、こちらが回転することによって、肩のこりをほぐしてもらえるような商品になっております。はい、これちなみにですね、少し見えますかね、こういう筒状になっておりまして、ここに腕を通す形でございますよね。はい、はい、これをですね、実際今使ってみたんですけれども、とてもやっぱり効きがいいですね。さすが人気商品だけあって、しっかり揉めてるという感じです。ちなみにこう通常になってますけれども、これはどういった意味があるんですかね。筒の中に手を入れていただいて、はい、引っ張っていただくことによって、はい、もみ玉が強く当たったり、はい、弱く当たったりというところで強弱の設定をしていただけるようなものになっています。なるほど。今ちょっと手を前に伸ばしてみましたけれども、あ、やっぱりしっかり当たりますねなるほど。そうですね、これはなかなか個人のこう調整で効き目がうまく変わりますので、非常にいいアドバイスであるかなと思いました。モームは黒潮の中でも最もベーシックなマッサージ機です。首、肩、腰、いろんな使い方が可能です。その中でもデニム素材になっているモームデニム、これはエランドオリジナルの商品となっております。はい、続きまして真ん中の商品についてご説明をお願いいたします。はい、こちら肩叩きトントンという商品になります。はい、こちらはどういった特徴がある商品になりますか。まあ、名前の通り、肩をトントンと叩いていただくような、はい、形の商品になっておりまして、はい、まあ、4つの、強弱の設定と、8つのモードがついた商品になっております。はい、はい、じゃあこちらはこう使い方としてはこのような感じで、肩にかけて腕を通して使うという、そういう感じですね。はい、はい、ありがとうございます。これ実際何か使った時にこう特徴っていうのはどんなところなんでしょうか。揉み玉と違いまして、はい、やっぱり実際に人の手で叩いていただくような感触があるかなというのが一番の特徴だと思います。肩叩きトントンは本当に人が肩を叩いているような音、それから感触、これが特徴のマッサージ機です。あ、本当に肩を叩いているみたいな感触ですね。気持ちよさそうです。お色はブラウンの他にブラックとホワイトを用意しております。じゃあ続きまして、こちらの箱の商品ご説明できますでしょうか。はい、こちらは充電式モードという商品。はい、これは一体どういった特徴がある商品でございますでしょうか。先ほどの、まあ、モームデニムと主に使い方は同じになるんですけれども、はい、一番の特徴というのが名前の通り充電式ということでコードレスで使用ができるというのが特徴になります。そうですね、やっぱりコードがありますとどうしても使用場所が限られますので、コードレスというのはすごく大きいですよね。充電式モームの特徴は何といってもワイヤレスなことです。コードがないので好きな場所で使用できますね。基本はモームと同じなんですけれども、このワイヤレスというのでだいぶ利便性が上がっています。好きなお部屋、好きな場所、好きな時、移動しながらでも使用が可能です。では最後に真ん中の商品ですね、こちらはどういったものになりますでしょうか。はい、こちらは足モームデニムという商品でして、はい、名前の通り足、はい、足元で使っていただくような商品になります。
まあ、主には足の裏であったりふくらはぎ、はい、といった部分を中にありますもみ玉でほぐしていただくような商品です。足裏だけじゃなくてふくらはぎも大丈夫ですね。はい、あとこれ素材がデニムにもなってますけれども、はい、これはどういった特徴でしょうか。やはりまあインテリアにも馴染みやすいデニム素材を使うことで、はい、あの普段使わない時に置いていただく部分にも邪魔になりにくい商品になってます。なるほど。今そうですね、あのリモートワークとかで非常にこう足元にマッサージを置きながら仕事をしたい方もいらっしゃるかと思うので非常に現在にマッチした商品じゃないかなと思います。はい、ちなみにこのデニムの素材は選んでオリジナルになってますのでぜひ当社でお求めいただければと思います。はい、最後に足モームデニムです。見ての通り足の裏をマッサージするマッサージ機です。軽く乗せるとちょっとくすぐったいので少し力を入れてしっかり乗せるのがポイントですね。まあ、リモートワークとかで、マッサージをしながら仕事をしたいという方もいらっしゃると思います。そういう方にぴったりのマッサージ機です。足の裏だけじゃなくてふくらはぎなどにも対応しておりますよ。はい、黒潮様の商品でございますけれども弊社エランドショップでも多数取り扱っております。ぜひチェックしてみてください。そしてよろしければ、こちらのチャンネルの登録の方もよろしくお願いいたします。本日は黒潮様の商品の紹介でした。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。